ビビディバビディブー。舞踏会に行けないならやっぱりいつも通り掃除をするしかないわね。さあ掃除。私なんでいつも通りトイレの掃除してるんだろう。本当は舞踏会にいる予定だったのにな。急いで掃除を終わらせてももう時間が間に合わないか。間に合うわよ。どこにいるの？あなたの後ろよ。あなたたちは誰？私たちは妖精よ。あなたを舞踏会に連れてってあげる。どうやって？それに私、着ていく服だってこのドレスしかないわ。それはちょっと。ねえ、だから私たちが来たのよ。今から魔法をかけてあげる。まずはそのダッサダサのドレス。私が綺麗にしてあげる。ちょっと目を閉じて。いくわよ。ビビディバビディブー。すごいわ。ありがとう。どういたしまして。これで舞踏会に行けるわね。行ってきます。待ちなさい。あなた、せっかくドレスが可愛いのに、そんなボッサボサの髪で行くの？ダメ。私がヘアを整えてあげる。髪までやってくれるの？当たり前じゃない。じゃないとドレスがもったいないわ。行くわよ。ビビディバビディブー。すっごく素敵だわ。あなたもありがとう。どういたしまして。あとは小物ね。小物は私に任せて。必要なものはティアラとネックレスとバッグね。行くわよ。靴を忘れてたわ。大変。よーし、時間がないから急いで行くわよ。ビビディバビディブー。本当に素敵だわ。どうもありがとう。どういたしまして。でもなんであなたたち私にこんなにしてくれるの？それはね、私たち見てたんだよね。この間、うさぎも助けて、迷子の赤ちゃんも助けてたでしょ？それに、毎日掃除だって頑張ってるじゃない。そんなに心の綺麗な子がいじめられて武道会に行けないなんて考えられないわ。だからこうしてあなたの元にやってきたのよ。そうよ。だから私たち、あなたに目いっぱい楽しんでもらいたいの。おせっかいだったかしら？いいえ、そんなことないわ。とっても嬉しいわ。よかった。じゃあもう時間もないから早速行ってくるわね。これが本当に最後のプレゼントよ。私たちがあなたを連れてく馬車になるわ。楽しい舞踏会になることを願ってるわ。ビビディバビディブー。さあ乗って。とっても素敵ね。じゃあお城まで連れてってちょうだい。見えてきたわ。とっても素敵。どうしたらいいんだろう。お姉様たちいるかしら？この間の優しいお姉ちゃんでちゅ。あら、この間の迷子のあなたも来てたのね。あら、綺麗になってて全然わからなかったわ。この間はどうもありがとう。とっても助かったわ。今日はお一人？はい、初めてでどうしたらいいかわからなくって。そうなの？なら私の息子と踊ってくれない？いいんですか？いいわよ。ハルト。王子様？どうしたの？お母様。あなたこの子と踊ったら？こないだミクちゃんを助けてくれた女の子よ。あなたが僕の妹をありがとうございます。はい。では一緒に踊りましょう。いいんですか？私で。はい、ミクがとっても優しい人だってずっと言ってたので気になってたんですよ。じゃあよろしくお願いします。ダンスは楽しいですね。それになんだか君とはすごく合うみたいだ。そうですね。私もそう思うわ。君のことを父様にも紹介していいかな？父様ってことは王様？そうだよ。さあ行こう。
なになに、王子が綺麗な女の人を連れて向こうに行っちゃったわ。でもなんかあれ、少しだけリカに似てませんでした？はあ？そんなわけないわよ。あの子は今頃家の掃除でもしてるわ。いるわけないじゃない。本日は息子のお嫁さんを決めるための舞踏会だったのですが、このリカさんがハルトのお嫁さんに決まりました。何？リカですって？ほら、お姉様、やっぱりあのリカよ。いいや、そんなはずないわ。確かめに行きましょう。ちょっと。翼お姉様、エリーお姉様、あんた本当にリカなの？ええ、私、ハルト王子と結婚するわ。だからもう、お姉様たちの部屋の掃除もできないわ。何よそれ、そんなの認めないわよ。君たちはリカさんのお姉さんなのかい？舞踏会にそんな派手なメイクや、そんな短いドレスで来るような人たちが？王子様、それに君たちリカさんに家の掃除全部やらせてたのかい？考えられないな。リカさんに今までのことを謝るべきだね。いいのよ、王子様。お姉様たち、これでも結構いいところもあるんだから。ちょっとリカ、何様のつもり？あんたなんてブスのくせに王子様と釣り合ってないのよ。いいのよ、お姉様。それでも王子様は私を選んでくれたんだから、これからは後の家事よろしくね。何よ、行くわよ、エリー。お兄ちゃんと優しいお姉ちゃんが結婚してくれてよかったでちゅー。最後まで見てくれてありがとう。よかったらチャンネル登録もよろしくね。次の動画で待ってるよ。バイバーイ。